2000年代日本ハム年度別チーム最多勝。2000年関根弘之10勝。2001年下柳剛9勝。2002年金村悟10勝。2003年宮原16勝。2004年金村悟13勝。2005年金村悟13勝。2006年八木智也ダルビッシュ12勝。2007年ダルビッシュ15勝。2008年ダルビッシュ16勝。2009年ダルビッシュ15勝。2010年武田勝14勝。2011年ダルビッシュ18勝。2012年吉川光雄14勝。2013年北貫博ウルフ9勝。2014年大谷翔平11勝。2015年大谷翔平15勝。2016年有原航平11勝。2017年有原航平10勝。2018年上沢直行11勝。2019年有原航平15勝。2020年有原航平上沢直行バーヘーゲン8勝。2021年上沢直行12勝。